俺は飛行機だ。ブーンブーン。インスタ映え的に2個使えたおばあちゃんが言っていた。洗っとけ。徒競走で1になりたいのならば隣に足かけてチャラ男の腕をもぎってアロンアルファ寝るとき白目向くの田中のいびきがマグニチュード12茹ですぎたじゃがいもみたいな顔してるの。スマブラであたしカビバカ使うもこが大根おいしそう。生で食べるのは苦痛なのね。はあ、茹でればいけるかも。こう見えて漏らしてます。バレないと思ってます。誰よりも魅力的ね。もう突然気がつくの肌黒が好き。痩せたいからチョコ食べる。ファンデーションの代わりに牧汁を塗るの。なんか顔がカサカサ。ゴリラの名称はゴリラゴリラゴリラ。イルカの名称はシャチ。お母さん電話出るときに声変わる。3回で元取れるユニバの年パス。